ご乗車ありがとうございます。臨時寝台特急あけぼの上野行きです。青森時間通り発車しております。それではこれから先、止まります駅と途中の主な駅の到着時刻をご案内いたします。列車はこれから先、新青森、弘前、大鰐温泉、碇ヶ関、大館、鷹巣、二津井、東能代、森竹、八郎潟、秋田、羽後本庄、二ヶ穂、久方、湯座、酒田、余目、鶴岡、厚木温泉、村上、白田、新津、高崎、大宮、終点、上野の順に停車いたします。次に途中の主な駅の到着時刻ご案内いたします。弘前17時56分、大館18時36分、秋田20時29分、酒田22時17分、終点上野明日の朝6時20分の到着です。列車は終点の上野まで6両で運転いたします。先頭が1号車、一番後ろ6号車の順に運転してまいります。1号車から4号車までと6号車は B 寝台、5号車は B 個室、号車番号は各車両出入り口上に表示してあります。また車内は5号車の個室内を除きまして全て禁煙でございます。電気、洗面所、トイレなど全て禁煙、個室を除きまして全て禁煙でございます。車内禁煙にご理解ご協力をお願いいたします。また車内には車内販売の営業、自動販売機などはございませんので、あらかじめご了承願います。いつものお願いで恐縮ではございますが、携帯電話、通話の際には周りのお客様のご迷惑となりませぬよう電気でのご使用をお願いいたします。また車内では音が鳴らないようマナーモードに設定するなど、周りのお客様へのご配慮をお願いいたします。なお、たまにではございますが、車内ですり置き引きなどの盗難事故が発生いたしております。お休みになりますときは、現金貴重品は必ず身につけてお休みくださいますようお願いいたします。また、お席を離れる際にも現金貴重品の管理、十分ご注意願います。ご案内いたします担当車掌は、秋田運輸区畠山と妻原です。途中の秋田までご案内させていただきます。どうぞよろしくお願いいたします。次は新青森です。本日は臨時寝台特急あけぼのご利用いただきましてありがとうございます。